常な美人である夫人が衰弱しきってあるかないかのようになって寝ているのは痛々しく可憐であった。少しの乱れもなくハラハラと枕にかかった髪の美しさは男の魂を奪うだけの魅力があった。なぜ自分は長い間この人を飽きたらない感情を持って見ていたのだろうかと不思議なほど長くじっと源氏は妻を見つめていた。院の御所などへ伺って、早く帰ってきましょう。こんな風にして、始終会うことができれば嬉しいでしょうが、宮様がじっとついていらっしゃるから、ぶしつけにならないかと思って、ご遠慮しながら、陰で反問をしていた私にも、同情ができるでしょう。だから自分でも早く良くなろうと努めるようにしてね。これまでのように私たちで一緒にいられるようになってください。あまりお母様にあなたが甘えるものだからあちらでもいつまでも子供のようにお扱いになるのですよ、などと言い置いて、きれいに装束した源氏の出かけるのを、病床の夫人は、平勢よりも熱心に眺めていた。